熊野古道は何千年もの歴史がある。熊野を実際に歩いて熊野の自然が持つその神秘的な力だったり、そういうものを表現する作品を作りに来ました。新しいクリエイティブクラウドのアプリは本当体感したものをその場で、よりリアルな状態で作品に落とし込むことをすごい手助けしてくれました。自分がインスピレーションを受けたものは全てライブラリにあります。またこういうところでインスピレーションを受けたいと思います。